文久さん何一つ似てないね。君はただただでっかい声で文久さんでもうね、どっちだったら3年 B 組に近い響きだよね。3年 B 組さっきの文久3年に言ったらいいよ。文久3年は本当に文久3年金髪先生じゃあ文久3年ビグリってなっちゃう。帰ろ文久3年金髪先生文久3年金髪先生